くしゃみが出そうになった時にあるじゃないですか、やばい時にくしゃみしちゃいけない時に、その時にくしゃみを止めるテクニックを教えます。でこれ最初にどういうことかっていうと、人ってくしゃみする前に無意識のうちに息を吸ってからハクションってやってるんですよ。そこの自然の摂理を逆転の発想で考えて、息を吸う時に逆に吐くの。でそしたらくしゃみする時にヒョって吸い込めるんですよね。そうするとくしゃみが止まります。ちょっといきます。はい、成功です。はい。